眼科医の平松です。今日は小視帯出血または小視帯混濁の治療についてお話ししようと思います。小視帯出血、小視帯混濁とは何かと言いますと、目の玉の模型なんですが、この玉の中にある表面から見て中に小視帯っていう透明なところがあるんです。ここに出血または混濁、汚れが出ていることを言う状態です。で、これを治療っていうのは、例えば出血待ってれば引くとかそういうこともあるんですけど、なかなか引かないことも多くて、そういう場合は手術で出血または混濁、汚れを取りに行くわけです。具体的には、白目にちっちゃく穴を3つ開けて中を洗って、で傷を閉じて終わってくるって、こういう手術になります。じゃあそれをすればすっきり爽やか元通りになると患者さんとしては思ってしまいます。ただ残念ながらすっきり爽やか元通りになるわけではないんです。なぜかというと、やっぱり出血した、混濁があったというように何か原因があってそうなっているわけなので、それなりのダメージというのが必ずあるわけですね。なので治療しても、何らかの不調だったり、ちらつきだったりを感じる方がいらっしゃいます。もちろんね、あんまり何も感じないよという方もいるんだけども、基本的には、なんとなくの不調とか、多少の視力低下が残ることもあり得るってことは頭に入れていただけるといいかなと思います。じゃあ出血取ればもうそれで万々歳なのか、特にね出血多いわけですけどっていうと、このね出血の原因によるんですね。例えばいい出血であると出血を取れば、かなり視力が良くなります。一方で例えば加齢黄斑変性といってものを見る中心の悪いところからの出血だと、せっかく出血は取ったんだけれども、明るくなる程度で視力は全く変わらないとか、ほとんど変わらないという、そういうケースもあるわけですね。つまり出血の原因、状態によって変わってしまう。そしてそれは出血して血が出ている状態だと事前には詳細にわからないわけなんですよね。ってなってしまうと、出血取って初めて あなたはこういう状態だったから視力出ないですとか、これだから視力も出てきましたっていう感じになると思います。とはいえ、手術してすぐ見えるようになるかっていうとそうではなくて、早くても1ヶ月とか、だいたい3ヶ月半年ぐらい見て、ちょっと安定するっていうふうに考えていただくのが、小視帯出血です。また原因によっては再発することがあります。例えば糖尿病、網膜症、糖尿病によって血管が切れて出血した場合、糖尿病は治ってないわけですよ。で、出た血を取っただけなので、また血管切れれば出血してしまうということがあるっていうふうに思っていただけるといいかなっていうふうに思います。なかなか大変な病気ではあるけれども、しっかり治療に向かっていただければと思います。